皆さん、こんにちは。昭和の銀幕スターであった俳優の勝新太郎さん、1997年6月21日に亡くなりましたが、俳優としての活躍もさることながら、勝新太郎さんは私生活でもいろいろと物議を醸しました。そこで今回は勝新太郎さんに関するトラブルについて調べてみたいと思います。晩年の生活や芸能界で語られている伝説について知るにつけ、偉大という言葉では片付けられないような凄さを感じることができるかもしれません。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。勝新太郎さんは愛称を勝新と呼ばれていました。勝新太郎さんが65歳にしてこの世を去った理由は、下咽頭がんにかかってしまったからです。1996年7月に記者会見を開き、下咽頭がんを世間に公表しています。手術はせずに抗がん剤治療、放射線治療で治療をしたといいます。そのことを公表した記者会見がまた伝説となっています。タバコをやめたかについての記者からの質問に、勝新太郎さんはタバコは吸いたくなくなったと回答しながらも、会見が進んでいくとその場でタバコを吸うという破天荒ぶりを見せました。またお酒についての質問については、お酒はやめたと言いながらもビールの美味しさを語りました。このような記者会見を開いた勝新太郎さんですが、実は会見中は体調がギリギリの状態で、全ては彼の演技だったと言います。後に奥様の中村玉緒さんは、タバコは肺まで吸い込まず口元で吹かしていただけのパフォーマンスだったと明かしています。さすが昭和の銀幕スターだと誰もが脱帽する伝説の記者会見となりました。ただ入院中もお酒やお寿司を食べに外出していたり、タバコを吸っていたりしたという噂もあります。ところが治療の甲斐なく、1997年6月21日に入院先の千葉県の国立がんセンター東病院で亡くなりました。また夜の豪遊エピソードも伝説として語り継がれています。2020年2月13日放送の直撃真相坂上では、勝新太郎さんと奥様の中村玉緒さんの特集が組まれました。昭和芸能、その番組内で勝新太郎さんが引き起こした三大事件の真相に迫っています。一つ目は借金14億円騒動です。結婚後、出演作を立て続けにヒットさせた勝新太郎さんは、自分で好きな映画を作りたいという思いから35歳で映画制作会社勝プロダクションを設立します。しかし映画作りへのこだわりから制作費を使いすぎ、さらには勝新太郎さんが毎晩のように夜の街で豪遊したことで多額の借金を抱え倒産してしまいました。勝プロダクション倒産後、中村玉緒さんは借金返済のため新会社ガチプロモーションを設立し、自ら社長に就任したといいます。お金には恵まれなかったが、出会った人間に恵まれたと語った中村玉緒さんが借金返済を請け負いました。勝新太郎さんは若い頃から、俺から遊びを取ったら何も残らないと豪語し、大酒飲みで豪遊は当たり前でした。数人の取り巻きとお酒飲んでいる間にどんどん人が増えていき、100人にまでなり、飲食代のすべては勝新太郎さんが支払いをしていたというエピソードも残っているほどです。二つ目はパンツ事件です。1980年代以降の勝新太郎さんは、主演が決まっていた映画の降板、ドラマの打ち切り、プロダクションの倒産、撮影中の座頭市での死亡事故が起こるなど紆余曲折ありました。その後仕事がなかったそうですが、復活の兆しが見えた1990年にパンツにコカイン事件で再びワイドショーをにぎわせます。ハワイのホノルル国際空港で下着にマリファナとコカインを入れ所持していたのが見つかり、現行犯逮捕されています。ハワイでは罰金刑です。1年4ヶ月後に帰国すると、麻薬および向精神薬取締法の容疑で逮捕され、懲役2年6ヶ月執行猶予4年の有罪判決を食らいます。それ以降は表舞台には姿を現しませんでしたが、1995年に知らぬ非兼業で舞台復帰し、翌年には奥様の中村玉緒さんと舞台新夫婦全財東男京女で初共演しました。順調にいくかに見えましたが、
物事はうまくはいかず、体調不良を理由にその舞台を終了して入院することになってしまいます。3つ目は、世界の黒澤明との大喧嘩の真相にも迫っていました。勝新太郎さんは1967年に勝プロダクションを設立して映画を制作し、主演だけではなくプロデューサーや監督も務めていました。制作した映画は東宝が配給していましたが、その東宝との関係は1974年に終わり、その後はテレビへと路線変更をします。テレビ版座頭市が大ヒットしましたが、100本作った頃には終わりを迎えました。その後は巨匠の黒澤明からのオファーで影武者の主演が来たものの、撮影初日に監督と決裂して降板します。共演者の萩原健一さんによると、当時監督と揉めて現場に来なくなった勝新太郎さんを滞在先のホテルにまで説得に行ったそうです。昭和芸能。しかし勝新太郎さんは、武田信玄はわかるんだけど影武者の演じ方はわからないと拒否したそうで、萩原健一さんは、それは考えなくていいから出てこい、それはあなたが考えることじゃないと口論したといいます。しかし結局映画を降板となってしまいました。また2016年の週刊誌新潮社に掲載された黒澤明監督の助手を長年務めた野上照代さんのインタビューによれば、リハーサルの時点から勝新太郎さんはセリフをわざとそのまま言わないなど、何度も監督とぶつかっていたそうです。そしてある日、椅子に座る監督に勝新太郎さんがしゃがみ込んで話していると、黒澤明監督は余計なことするんじゃないとブチギレたといいます。これに勝新太郎さんも激怒し、かつらや衣装を脱ぎ捨てワゴン車に戻っていったそうです。その後、黒澤明監督もワゴン車に乗り込むと、冷静にガチ君がそうならやめてもらうしかないと告げたそうで、これを聞いた勝新太郎さんは監督につかみかかろうとする大喧嘩に発展しました。これには近くにいたプロデューサーが勝新太郎さんを羽交い締めにして必死に止めたといいます。結局黒澤明監督と勝新太郎さんの亀裂は修復されず、代役は仲代達也さんへと変更されました。しかし勝新太郎さんは影武者に未練があったようで、いろいろな人に復帰できないか画策していたとのことです。また完成した映画の試写会にもやってきて、俺がやっていたらもっと面白かったと語ったそうです。本人は黒澤明監督との喧嘩で、まさか本当に降板させられるとは思っていなかったのかもしれません。さて、勝新太郎さんには次のような噂も存在します。宮沢りえさんは勝新太郎さんと枕営業したのではないかという黒い噂があります。そして宮沢りえさんはそれが理由で貴乃花との関係が破局したという情報です。ただしこの情報に関しては非常に関心が高いところですが、確証となることがないために単なるガセネタの可能性も高いと思われます。ところで勝新太郎さん、享年65歳と中村玉緒さんの長男で俳優、巌流さんが急性心不全のため名古屋市内で死去していたのは2019年11月1日のことです。中村玉緒さんの所属事務所などによると、巌流さんは同市で働いており、連絡の取れない知人が不審に思って訪ねたところ亡くなっていたといいます。一人暮らしだったこともあり、発見されるまで数日間が経っていたそうです。葬儀は中村玉緒さんの仕事のスケジュールを調整し、近親者だけで行い、納骨も済ませたといいます。息子に旅立たれた中村玉緒さんは憔悴しきっており、当時長女が付き添っていたそうです。巌流さんは勝新太郎さんが制作監督主演を務めた1989年公開の映画「座頭市」でデビューしました。しかし撮影中の1988年に真剣を使用し、立石の俳優を死亡させる事故を起こしています。その後巌流さんは謹慎生活を経て早くで復帰し、その後は中村玉緒さんとドラマで親子初共演も成し遂げています。勝新太郎さんが1997年に他界した際には葬儀で司会を務め、
父の名を恥ずかしめないように精一杯やるなどと挨拶をしていたのですが、2017年の舞台を機に姿を見なくなっており、週刊誌では巌流さんと中村玉緒さんの絶縁などを報じていました。いかがだったでしょうか。今回は勝新太郎さんの豪快ぶりをお伝えしてきました。勝新太郎さんはかつて雑誌の人生相談のコーナーでこう答えています。俺がこうして皆の相談相手になれるのも、みんなの前に出て舞台に立てるのも、女房のおかげだ。中村玉緒さんという女性に対しては格別の尊敬の念があったようです。本音と建前は別としても、こういった言葉が出てくる、そこに勝新太郎という男のデカさを感じます。品行方正、お行儀が良いのは結構ですが、こういった豪快なエピソードのある、それでも愛される俳優はもう出てこないでしょう。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。